終点の大宮に停車いたします。途中通過となります奈良里大和田大宮公園北大宮においでのお客様は降りたホームでお待ちください。この後各駅停車大宮駅は8時47分発でございます。よろしくおりますと次は終点の大宮に停車いたします。まもなく発車いたします。ご乗車ありがとうございます。この電車は急行大宮行きです。次は大宮終点です。JR 線入社券をご利用のお客様は乗り換えです。お願いいたします。掛け持ち乗車は非常に危険です。ついたりドアに挟まれたりして事故が起きます。掛け持ち乗車はおやめください。
は左側です。 JR 線ニュースホールをご利用のお客様はお乗り換えです。お忘れ物ございませんようお気をつけください。本日も東武鉄道をご利用いただきましてありがとうございました。この電車は1番線に到着をいたします。お出口は左側です。JR 線入車から最後のお客様、正面改札口へお進みください。